皆さんこんにちは、花山瑞希です。私は普段東京の方にいるんですけど、今回は北海道に飛び出してきちゃいました。実は私の故郷でして、久しぶりに帰ってこれたので、思い出の地を巡りながらサウナに向かいたいと思います。よろしくお願いします。ハトがすごいですよね。ハトがお出迎えしてくれてます。私は全然大丈夫です。大通り公園といえばハトですよね。今はマイナス1度です。今日暖かいですよね。天気が良くて雪がちょっと溶けてますもんね。昨日で4丁目プラザが閉館してしまうということで、私は18、19歳の時に2年ほど4丁目プラザで働いてました。アパレル。毎回放課後はバイト前に友達と4プラに来てプリを取るっていうことをしてましたもん。4プラ見えてきました。寂しい。これなくなっちゃうんですよ。思い出の青春をありがとう。懐かしいですね。あー、たぬき工事。やばい、懐かしい。出た、喋りたいパスタ知ってます？何ですか？ここのパスタ屋さん知らないです。めっちゃ安くて美味しいんですよ。へー、今度行ってみます。高校生の時って冬アウター着てましたか？着てました。着てたか。私ずっと生足でずっとブレザーのままだったんですよ。すごい、ブレザーだけして。そう、高校生の時ってなんであんなに寒さに耐えれてたんだろうと思って。普段結構サウナ行かれるんですか？そうですね、行ってますね。家の近くの銭湯に行くようになったのがきっかけでサウナハマって、整うの基準というかそういうの分かってなかったので、うん、それを知ってよりもっとハマりますよね。はい、着きました。ゆえん札幌さんです。お待たせ。はい、行きましょう。行きましょう、サウナ。失礼します。疲れた。わー、男性、女性と分かれてる。こちら。何ですか？北海道バニラ、アイスがある。え、これ地味に食べていいってことですよね。すごい、アイスがある。サウナ終わったら食べよう。はい。じゃあ行ってきます。はい、行ってらっしゃい。早速中へ入ります。じゃーん。おお。わ、すごい。こんな感じで大きな。温泉があって、ここが外出スペースになってます。こちらがサウナですね。おー、中はお楽しみです。はぁ、お疲れ。お疲れ。最高ですね。今日は、はい、いつもどのぐらい入りますか？大体30分以上入ってます。そんなに入ってますね。あれは何度ぐらいのお湯が？46度で入ってます。めっちゃ熱風呂が好きで、私それで30分ですか？すごい。で、お風呂の扉を開けて冷たい空気を入れながら熱湯に入るっていうのが好きで、そうなんですよ、やっちゃいます。
はレンガ調ですごいですね。5、6人は入れるかなという広さ、結構広いですね。ストーブは小さいストーブが2つあります。ここにちょうどいい温度、これずっと入れちゃいますね。この温度すごい、街中にあったんですけど、街中とは思えない静かで、都会の喧騒といいますかから離れた雰囲気の、ここは落ち着きますね、すごく。But if you said you loved me, darling, so long. あ、温まりました。気持ちいいですね。よし、ちょっと汗を流して水風呂行きますか。水風呂で汗を流すっていうよりは、お湯で汗を流した方がより水風呂の冷たさを感じられる。なってるので、しっかり外気が入るようになってます。こんなに座る場所があるので腰掛けます。うわ、全然違いますね。やっぱ北海道のキンキンに冷えてる外気浴、めちゃくちゃ気持ちいい。高校生の時、私ずっと生足でアウターも着てなかったでしたじゃないですか。高校生よりも薄い格好で入れてる。あの時より今整ってます。はい、ではサウナも入りましたので顔のケアをしていきたいと思います。やっぱりしてます、今すっぴんでございます。はい、私がいつも使ってるのはこちらです。まず化粧水、セラキュラのシーセンシティブローション A という化粧水を使っております。私すごい敏感肌と乾燥肌で、合わないものがあるとすぐ荒れてしまったりするんですけど、シンプルに肌の調子を整えてくれるようなスキンケア品なので信頼していつも使っております。はい、とにかくスキンケアとか洗顔クレンジングは優しくを私は心がけております。続いては乳液です。シースキンクリーム A 乳液状クリーム、こちらを使っております。これを3プッシュぐらいしました。はい、これぐらい、まずお肌5点乗せまして優しく広げていきます。スキンケア後のベタつきが気になるから、サラッとしたものを使いたいけど保湿もしっかりしてほしいという方とかにもおすすめです。いつもはこうリンパを流してむくみ取れろって感じでゴリゴリしてます。あとは首もスキンケアします。私は、はい、これで私のスキンケア完了です。Just feel I need to take a ride. Got my coffee cup to go, and I'm gonna hit the road tonight. Now my wheel. ハンドサウナグッズ大好評発売中です。今回新しく発売となったこちらのアンドサウナ T シャツはとっても柔らかい素材でサウナの後にもおすすめです。詳しくは概要欄を見てねー。